ん最高やん。淡路島、これね芋東京やったかな。芋東京って言ってたと思う。これエモ東京にしか見えへんねんけど、こちらのカフェでお茶してるんですけどね、見てください。これね淡路サンセット通りって言ってね、ちょうどこの後ね夕日が沈むんですよ。最高じゃね。おじさん一人なんですけど、ちょっとね今日は黄昏たいと思います。